還元の2文字がすごいカチンときてまして、うん、還元っておかしいじゃないかと、うん、税収が増えようが減ろうが、はい、国民のために政治してるんだから税金が増えようが減ろうが国民のことにするのが当たり前であって、それを還元という言葉を使うっていうのは、これまでは何してたんですかと、これまでは自分たちのポケットにお金入れてて、うん、ちょっと増えたから還元するんかみたいに聞こえるから、はい、3年前も同じように言うてはりますよね、3年前も同じように選挙前になったらこういう提言しあって、で3年経ってしまったわけですから、うんうん、そこの3年間何してはったんですか。例えばその、はい、あの来年の総裁選で減税掲げた総裁候補を出す気はあるんですかないんですか。今国民が生活大変ですから、はい、私は少なくとも軽減税率の今の食料品は、うんうん、まあ、あの速やかに時限措置でいいのでゼロにしたらいいと思います、はい、あと私自身は減税も大事ですけど、うん、やっぱりかかってる費用負担の軽減を図った方がいいので、はい、いわゆる子育て費用とか、うん、教育の無償化に思い切って財源を使う方が効果は高いという考えの持ち主ではあります、はい、あとこれどうしても言いたいんですけど、還元の2文字がすごいカチンときてまして、うん、還元っておかしいじゃないかと、うん、税収が増えようが減ろうが、はい、国民のために政治してるんだから税金が増えようが減ろうが国民のことにするのが当たり前であって、それを還元という言葉を使うっていうのは、これまでは何してたんですかと、これまでは自分たちのポケットにお金入れてて、ちょっと増えたから還元するんかみたいに聞こえるから、やっぱり用語の使い方もと気をつけた方がいいかなと思いますね。泉さん、選挙前だから、そういう今までちょっと最近増税メガネとか言われて人気下がってるから、自民党全体も支持率がちょっと危ない中で、まあ選挙の人気取りかなっていう気がするんですよね。で、そういう短期的な視点でこういう財政みたいな将来世代に負担を大きく残すものを、まあ、簡単にこう一部のためにね、はい、5% にされて後から財源足りませんでしたってなって、これ上げたら今度下げたら上げるのすごい大変なことなので、うん、ちょっとそこは心配だなと思います、ね、そこ大事なところで、はい、やっぱ持続可能性というか、うん、一時じゃなくてちゃんとこれからもが大事なわけですよ、うん、だから仮に、減税するんだったら減税した結果経済が好循環になって、うん、後で帳尻合うとか、うん、ちゃんとストーリーがいるんであって、うん、一時のその瞬間だけのいわゆる選挙対策では、うん、みんな国民になってしゃべますからね、うん、本当にこれまで増税で言ってたのを減税にするんだったら違う経済政策とか、うん、違う形をセットで説明していただかないと、うん、多くの国民は信用しないんちゃいますか。高松さん、そこはちょっと説明が必要かもしれませんね。これを成長する国に、給料が上がる国に変えていく、そのために均衡財政主義をから脱却をするってことが僕らの目標なんですよ。そのために、毎回毎回こういった働きかけを、まあ、してるわけです、うん、まあ、今回は減税っていうのが、まあ、ターゲットになってますけど、はい、毎回骨太方針等でも、うん、まあ、提言してます。ここですみません、ちょっと、あの3年前も同じように言うてはりますよね、3年前も同じように選挙前になったら、うん、こういう提言しあって、で3年経ってしまったわけですから、うんうん、共同代表として3年前に言ってたことこの3年間何してはったんですかと私は正直思うから、うん、だからある意味3年選挙前になったらこんなことだけ言うてて、うん、政治家としてどういうことをやってきて、うん、ほんまにじゃあこの 5% どうやって実現するんですかってことは、はい、まあ、聞きたいですけどね、うん、いかがですか。まあ、泉さん、あの、うん、自民党内のですね、緊縮派から、積極派が随分変わってきてまして、議論も変わってきてます、うん、あの確かに結果責任ですけれども、うん、今回だけが勝負ではないと思ってますから、うん、自民党の政策を緊縮、均衡財政主義から転換をして、成長する国に、日本を変えていく、同じ GDP だったら誰かが儲けたらそれも誰か損してるわけですから、うんうんうん、そんなつまんない国じゃダメですよ。うん、でそこを転換していくために一生懸命頑張っていて仲間を増やしてます、うん、なんでこれは踏み切れないんですか最終的に。いや、れない、今これしようとしていただいてるからどうか分かんないですけど、うん、れなかったんですか。まあでもできるのかって問いですよ ね、 おっしゃる通りで。どういったハードルがあって、どういった、うん、あのできるかできないかっていうのは、まあ、総理大臣が減税に、触れてるわけですから、これをやっぱりいい形でね、実現するっていうのが、うん、我々の役目だと思ってますので、総理大臣の決断を促していきたいと思います。例えばあの、はい、来年の総裁選で減税掲げた総裁候補を出す気はあるんですかないんですか。総裁候補だからちゃんと、だったら総理大臣与党なんだから総理大臣変えられるんだから、だって今までやってきたことと一貫性全くないですからね、大転換だと思うんですよね、うん、あ、そうそうそう、今までやってきたことが僕は良くないと思ってるから大転換。だからそれやるんだったらやっぱ岸田卸ぐらいやってやらなかったら、当然対案としての少なくともこれ今100人いらっしゃるわけですよね、はいはい、それが束になれば、そう、はい、離党したらいいやん自民党、それこそ最大派閥新党を作ってやったらいい。安倍さんがこれ結構いい政治生命かけてあげましたからね、うんうん、それをこう数年でハンコにするっていうのは結構私からすると、しかもあげられなくて延期してますからね、延期して、はい、いやもうご存知の通り当然のことですけども、うんうん、でも、まあ、期待感込めて100人もの大きな勢力を与党内で持ちなんだから、うん、100人が束になって、うん、
ちゃんと突きつけて、もししなければ来年の総裁選で別の候補立てて、消費税 5% にする自民党総裁作りますぐらい言い合ったら迫力あって国民も期待すると思いますけどね。今国民がお金を使えないから、国民がお金を使えるにするのは 大賛成なんです。佐野さん、その手法として減税もあれば教育の無償化とか子育て費用の無償化とか今あるわけですから、そこのいろんな手法で教育の無償化とか子育て費用、医療費、保育料、例えば給食費とかの無償化なんかすぐできることですから、そこはやっぱ国民の方を向いた政治やってないからですよ。だからそういう意味では国民が使うであろうお金のそういったところの費用負担の軽減とか無償化に行った方が効果高いんで、一時だけの現金給付とか減税ではなくて継続的な安心の提供だと私は思うので、そこまで踏み込んでいただきたいなと思いますけどね。